7月13日は、東北から近畿の広い範囲に高温注意情報が発表されています。場所によっては体温並みの暑さになる所もあり、熱中症に注意が必要です。また、台風や前線の影響で激しく雨の降る所があるでしょう。台風9号は明日にかけて温帯低気圧に変わり、北海道方面へ進む予想です。本州付近は日中晴れる所が多くなりますが、西日本では激しい雷雨の恐れがあります。北海道は今夜以降雨足が強くなり、明日にかけて多いところでは150ミリの雨が降るでしょう。また、九州には土砂災害警戒情報の発表されたところがあります。これまでの大雨や地震により地盤の緩んでいる恐れがあるため、土砂災害に警戒が必要です。昼間の最高気温は、よく晴れる東日本を中心に30度を超えるところが多いでしょう。この暑さは水曜日頃まで続く予想です。熱中症にお気をつけください。また、南海上にある台風11号は、木曜日頃には九州から東海に接近、上陸する恐れがあります。最近の台風情報をご確認ください。3号元ヤフーニュース